E653 系かつ K71 編成が新前橋へ改装されました。JR 東日本は、今日23日、E653 系千番台かつ K71 編成を高崎車両センターへ送り込み改装しました。E653 系は、1997年に登場した特急型電車です。このうち、かつ K71 編成は、昨年夏まで U102 編成として新潟地区で活躍していました。その後、今年7月に秋田総合車両センターに入場して塗装変更が行われ、カラーコンセプトを、海や川、澄み渡った空などの広大な自然をモチーフとした水色のカラーリングが施されました。今年8月に勝田車両センターへ転属しています。現在は、今年秋の運用開始に向けて準備が進められています。今日23日は、ハンドル訓練のため、東大宮荘から、大宮駅経由で新前橋高崎車両センターまで臨時改装されました。E653 系かつ K71 編成は、臨時特急列車としては、10月14日、15日運転の、川越物語号より運行を開始します。これで、9月23日の KAB ニュースを終わります。